サービスソロニコラバー。はい、皆さんこんばんは。僕たちは男の中の男、ミスタービーストです。はい、皆さん、この生配信は僕たちミスタービーストの90分番組です。いつもは MC の永井さんとうんじちゃんがいますが、どうしてもスケジュールが合わなかったので、今日は僕たちだけでゆっくりやっていきます。そして MC も頑張ります。頑張ってください。はいはいはい。それでは一人ずつ自己紹介しましょうか。はい、僕はミスターミスターの末っ子セミンです。よろしくお願いします。メイン僕のフェイです。よろしくお願いします。はい、MC チャンジェです。イエーイ。トヨンです。よろしくお願いします。ハイヤンです。よろしくお願いします。悪いか。はい、それでは今日も最初の10分の過ぎるとシャカですね。だから皆さん気をつけてください。あ、そして皆さん気をつけて、やっぱりジャッジ格外になれ。はい、よろしくお願いします。よろしくお願いします。はい、ではしばらくフリートークですね。あ、そう、はいはい。え、めっちゃ今皆さんが、あ、何なんか左送って送ってきます。はいはい。先日は視聴者の皆さんとゲームしましたね。はい、ピュアの皆さんめっちゃ可愛かったよ。みんな騙されたね。はい、どうでした、しゅみくん。あ、本当に僕演技が下手ですけど、皆さんがいやめっちゃ上手かったよ。あ、そうですか。本当にびっくりしました。あ、皆さん、あ、でもメンバーの皆さん全部上手かったので、うんうん、本当に、はい、皆さん可愛かったです。可愛かったね。でもアジャミ君、本当に今までの見た姿の中で一番なんかバラエティっぽいでしたね。あ、そうでした。今までが下手か、そのくらそのそのタイミングに、そういうことがね、そういうことか。サヨ君も頑張ってね。はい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 、頑張って。どうでした、何が。あの先日、先日ゲーム、え、ゲーム、あ、ゲームが、先週何したかって。視聴者の皆さんと勝負。ああ、もうみんな全然ネタじゃん。みんな全然わかんないよね。まあ演技上手から、私たちがもう上手かったかな。そうだね、上手かったよね。上手かったからね。はい、どんくらん。あ、やっぱり、一番でしょ、僕たちが。かわいい。勝ちました。かわいいね。はいはい。あ、そしてもう一つのゲームありましたが、うん、知ってますか。ん、いや、その時時間がなかったのでもう一つのゲームできなかったんですが。あ、そうですか。はいはいはい。日本のことわざ。ことわざ。はいはいはい。あ、はい、なんか日本のことわざ知ってるものありますか。あ、最近勉強した言葉があります、はいはい。めっちゃ準備したっぽいですね。あー、そういうことじゃないです。はいはい。あ、猫の額ほどです。あ、はい、すげえ。どっちが猫の額ほどですか。僕たちの部屋は猫の額ほどです。ひどいよ、ひどいじゃん。めっちゃ狭い。まあ、それはそうですね。まあ、サヨくんは。僕は猿も木から落ちる。あ、韓国と同じですけど。そうですね、はいはい、それは韓国と同じですね、はい。あ、そういうものもあるんだ、うん。日本では初めて聞きました。あ、なるほど。でもそれで勉強しました。勉強頑張ってるね、はい、もっと頑張ってね。末っ子たちがもう勉強頑張ってるから、お姉さんたちも頑張ってください。あ、はい、わかりました。おお、あとで。あとで。はいはい。あ、どういうこと。あ、僕はなんか、さっき勉強したけど、なんか忘れちゃったね。勉強してたね。ちゃんとしてくださいよ。朝の中の読む気。え、ん、朝の中の読む気ですか。朝の中の病気、読む気、読む気、読む気は何ですか。なんか、ちょっと優しいと、ちょっとあったら、え、優しくなります。これなります。いや、じゃあ違ってる。全然違ってる。全然違うじゃん。あ、間違えた。何してるの。チャンジェ君だ。え、チャンジェ君は、僕もゼミ君と一緒に勉強しましたが、猫の
レコニコ版。あレコニコ版、はいはい、うん、レコニコ版というやつはありました。はい、皆さん、なんか教えてください。はい、場所たくさん持ってます。なんか面白いものありますか、うん、ありますか、教えてください、皆さん。卵も分かんない。僕はあひどいですよ。一つあるよ。なぞなぞより難しい。え？なぞなぞより難しい。卵もちゃんと焼いたら美味しい。当たり前。あ、それもあるんだ。花より団子。ああ。なるほどなるほど。あるんだね。難しい。みんな全然わかんない。何してるかわかんないね今。いやいや、知ってるよ。知ってる。パカパカタイ。ことわざ。皆さん、今、ことわざの話です。皆さん、全部ことわざいりません。あ、みんな、皆さんもわからないかな。教えてください。あ、一期一会。あ、一期一会。一期一会。まあ、うん、いいね。一期一会と、猿も木から落ちる。それ知ってる。空に、あ、光る。いや、馬の耳に取る連符地下から抜く石の上に坊三年サロマキから落ちるか、わからん馬の耳に若いものは笑ういや、早いカッパの皮早い二階から抜くすぎもっと暮らし棚から棚から豚ほら馬の耳まあそうですね。あ、なんか僕なんかありがとうございます。めっちゃか顔はねってすみません。僕なんか棚から豚もな早いですね。さっき覚えてる中二神獣覚え出す。ああ卵もちゃんと焼いたらちょっと言ってるよ。言ったね。はい。ファンたちで一番はやっぱり味噌。なんだそれ。まあ、そ, それは当たりですけどさ。ピピー。はいはいはい。はい、皆さんありがとうございます。めっちゃ習い、はい、学びました。逃げた、はいはい、昨日さ、サヨ君。はい、ファンミーティングしました。ファンミーティング。どうでした？どうだった？ああ、めっちゃファズの皆さんを会うことが久しぶりですが、ドキドキしました。チェン君も？あ、何をした？めっちゃ、何をした？僕ゲームたくさんしました。ゲームも参考してました、はい、どんなゲーム分からないそしてゲームじゃないですないです。すごいよ。あ、後で何があるから何が後で何かあるはい、な後で見てください。あ、カモン。歌もしましたが、後で歌写真が出るから。あ、でも写真は出るけど、その時僕が、あれその時僕がする考えましたけど、ね、なんで今、あ今、あ、はい、話が出たからね。あ、なんでお兄さんにそんなに分かるの。なんかプランがあったんだ。そうなんだ。あ、分かりました。それは後で、後で。僕の予定自分でやりましょう。はい。ジャミ君の最近。僕も最近あんまり僕もファンのファンミーティングの時、うん、ファンの皆さんを会いましたよね。ファンミしました。はい、タイプの前でもなんか短かったのでもっと会いたいです皆さん。それで明日から皆さんを会いに行きます。今コメントの中で千代もやってほしいって千代、はい、言われましたが、え、千代いいじゃん。千代に行きましょうか。千代今度は、うん、今度地方、今度も行き、千代も行きましょう。今度も行きましょう、すみません、うん、間違えました。大阪来て、はい、広島、北海道で、写真ありがとう。全部行きたい、うんうんうん、来て。あの公演があったらやりましょう、うん、はい、皆さん、あの各地方の皆さん待っててください。もうすぐ行きますから。おー、はい、優しい。もうすぐ発売し、あのいろんな地方に行くから、うん、皆さん待っててください。待っててください。待っててください。ありがとう。あのテイクの、え、なんのそんな顔。最近あのチャグチャグ君と一緒にブタ。あ、ブタ？ブタ。ブタ。ブタで。ブタで。ブタで。ブイブイ。ブタブイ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 。あ、それじゃなくて、舞台を準備していますよね。そうですよね。そうですよね。ああ、
は凍らせたけど歌ってないで言ってたけどさ、はいはい、もうすぐ笑ったもんなんだろ大丈夫です。もう10分が経ってしまいましたね、はい、まあでも今日はせっかく僕たちだけで、はい、なんかこうやって MC も僕がやるし、うん、ですけどスタッフさんちょっとひどいじゃないですかこれちょっとちゃんとしてくださいだからちょっと待っててだからさせっかく僕たちだけでこの番組をするのになんで10分だけでだからシャタですまた今日は店員さんがお願いします。またして店員さんがお願いします。今日計画時になる計画会になる計画会になる会になるやばいやばいやばい、ありがとう、はい、この後は僕たちあの僕たちがたこ焼きパーティーするので皆さんぜひ期待してください。それではスタッフの皆さんここからシャッターです。あーごめんなさい。それではここから参りましょう。ミスタードキドキ。あとあとフリートーク。あとしましょう。あとゴーしましょう。すいません、はい、まだ下手ですから。あの胸がドキドキしてる。皆さん質問ありますか？またあのまたさあの豚の話します。まあ続けてやってね。豚の話してるけどさ今。あの、サンジャ君と僕が最近舞台を準備しているんですが、あの僕もディオンでは初めて挑戦しているよね。そうですか。そうです。まあもう全部僕2人以外には全部ディオン人だから、もうディオン語の勉強もできるし、いろんな初めて合わせる感じ、合わせているからめっちゃいいと思います。みんなの皆さんがよかったら、時間あったら、舞台したら、するとき、したらも来てください。舞台見に来てください、皆さん。はい。うん、はい、あの、今日僕たち、二人なんか、いい言葉言われましたね。そうですよね。監督さんがめっちゃ、二人めっちゃいいねって。頑張ります。皆さん、いい感じだって。見に来てください。はい、自信あるから。三人。めっちゃ面白いです。はいはい。3人はもういいです。3人はもう、3人はもういいです。なんかちょっと恥ずかしいです。もう3人はもう後でもたこ焼きとかも食べましょう。はい今日ちょっと今日ちょっとおかしいね。まあまあ、あ、はい、シークレットロブも皆さん見てください。なんかシークレットロブ、あの、楽しくないですか？みんなどうだったの？楽しいでしょ、うん、めっちゃ楽しいです。本当に、あ、僕聞いてましたけどさ、はい、僕のものの中の僕はちょっと格好悪いだった。え？なんか他のメンバーの僕がもっと格好いいって、うん、俺のものの中では。え？誰から？あ、わかんから。え？それではそういうファン、そういうファン、もうそういうファンさんは、あの、多分悪い男を好きの方で、はい、悪い体が好きなんだな、はいはい、みんな。俺もう元々悪いから悪くて気をつけて全然悪くない。あ、悪い方テイクの元々あテイクタンボー元々悪いですよ。めっちゃ悪いじゃん。めっちゃ悪い。ジェミ君はもう知ってるよね。めっちゃ悪いじゃん。ジェミ君は絶対知ってる。ジェミ最高で今あのメッセージありましたが、ジェミ君は元々どっちの方ですか？優しい？僕は元々は優しい時もあるし悪い時もあります。さすが、はい、さすがミスターミスターですね。全然わかんない。男の中のさ、男らしいミスター、ミスター優しいミスター、ミスターですね。はい、ジェミーはなんか猫みたいな。猫何で猫ですか？今何してたの？一応猫みたいな。猫もうなんか調整らしいのもそういう感じが。そうですね、混ざってるね。もう心も小さいし、もう今本気でしょ？今本気でしょ？本気ですよ、本気。なるほど。ごめんなさい。ごめんなさい。失礼しました。サイカ君は？サイカ君。自分の性格で。僕はもうめっちゃ優しいじゃん。ん？知ってるでしょ？もう一回。優しい。え？え？
ちょっと日本語下手ですからもう一回言ってみてください。え、何のタイプ？やさしめちゃ。あ、でもさ、なんかさやこ最近悪い子になりました。え、なんで？なんかずっと僕いじめあなたがさっきぶち顔じゃん寝るとき君うるさいよパークしてジェイクが昨日はあのお前ひどかったよめちゃ皆さん。あ、そうです。あなたはあなたは普通に立っていってもいじめしたいの。あ、ただ僕はあのジェミ君ちょっとごめんですがひどかったよ昨日。めっちゃひどかった。壁の向こうですか？壁の向こうですが、アイドルだからアイドルだから壁がドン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 ドラムみたいでしたね。元気だね元気。あ、けどあ、なんか音楽を聴いてるんだから。夢で、はい、夢で、音楽夢で、夢で、はい、音楽だったね。夢でも、はい、車も乗るし、もう、はい、歌も歌っているし、はい、電車も乗っている、電車も乗っているし、はい、すいません。迷惑、めちゃくちゃな方向で、すいません。はい、それでは。ここからコーナーに参りましょう。よう、はい、ミスターミスタードキドキたこ焼きパーティーパーティーたこ焼き。はいはい、あの日本のたこ焼きってみんな知ってますか？知ってますよ、まあ、もちろん知ってますね。知ってます。知ってますよ。絶対知ってますよ。大ありますよ。ちょっと日本人だからわーわー、めっちゃ熱いじゃん。 Unbelievable。 はい、日本で昔から人気のあるファーストフードなんですが、今日はタコの他にもいろいろ準備したのであの楽しんでいきましょう。いきましょう。スタッフさんがいくつか用意してくれましたね。ちょっと見てください。それなん、はい、僕たちも一つずつ具材を考えて用意しました。あのみんな何持ってたなのか。やっぱやばいか。なんかやばいな、これなんだこれ。サヤ君から、サヤ君が準備したもの、シュクリーム。これ何ですか？これシュクリーム。え、それがサヤ君のもの？はい。すみません。僕のもの。ちょっと待って。キュリー誰が用意しましたか？すみません。キュリー誰が用意しましたか？ジェニコキュリーめっちゃ好きじゃん。キュリー僕だよ。僕キュリー好きだよ。なんで送ってるの？あ、いいから。いいから。あー、やっちゃったー。でも、シュクリームはチャンジェ君のために準備しました。あ、それで。あ、サンヤ君が？あ、チャンジェだから。チャンジェがシュクリーム最近めっちゃ好きだから。いやー。あー、やっぱり、たこ焼きはシュクリームだ。考えて。いや、もうシュークリーム入れたらチャンジェさんが嬉しいよ、めっちゃ嬉しいか、めっちゃ喜んでるから、めっちゃ嬉しいか。最近もシュークリーム話ばっかりじゃん。いや、準備しました。めっちゃ嬉しいな。でしょ？嬉しいね。ありがとうね。そんなに嬉しい。はいはい、あのドヨン君が準備したものは、僕は、僕たちやっぱり韓国人だからゴチジャンでしょ。これだけ、これもう全部入れたら、韓国変えたもうようで、ような感じだからね。そうだね。僕はいいね、いいね、普通のもの、ミコを準備しました。ミコも普通じゃない。さっきこれ見たら梅干しか考えました。梅干しか考えました。美味しいでしょ。美味しくない？美味しそう。でも美味しそう。お茶のミコ、あのミコやっけだね。ちょっとジェミ君の。あ、僕は玉ねぎ。あ、玉ねぎ。玉ねぎを準備した。玉ねぎ美味しいじゃないですか。めっちゃ面白くないじゃん。一番好きな野菜が。でもたこ焼きで玉ねぎだけでいい？あ、はい。え、なんかそうなんだ。初めて。チーズもあるから玉ねぎとチーズ合わせたら。玉ねぎとチーズ？はい。今本気ですか？あ、今本気です。おすすめできるの？皆さん食べてみてください。そう。あ、まあ肉からちょっと焼いてください。肉はさっき焼きましょう。わあ、焼きましょう。でもただこれだけ食べてもいいですか？なんかあのそしてこれちょっと。ああ、いいねいいね。あった。油が。油が危ない。油が危ない。かわいいじゃん。油が危ない。うるせえよもう。油
が多分もう子供になっちゃうんだよね。うわおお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 コナコナお茶コナコナ、うん、これぐらいじゃないかな。青のりあー青のりか上にささささささはいはい。それではあの実は、はい、これちょっと準備したものはありますか。あの普通に食べても、はい、まあいいけど、はい、なんかちょっと面白くないんじゃないですか。まさか番組だから食べてももう面白いと思う。いやまあまあまあそれも面白いですけど今日は特にたこ焼きパーティーですから、はい、あの一人ずつ横を焼きましょう、はいはい、そして、はい、そこに何を入れるかは自分の気持ちでいきます。そして、いいね、そしてそれを自分が食べる、はい、はいはい、いや自分が食べらなくてあの誰が食べるかは分かんないです。あ、はい、でもなんかメンバーのためにまあ美味しくてやりましょう。チャンセン大好きですか。大好きでチャンセンさん。僕がシュークリームを準備しました。それではちょっとはいはい。順番決めましょうか。順番あの順番決めてこの順番で焼いてあのこの順番であのなんだっけコールドカブじゃ。選びましょう。選べて食べる。オッケー。はい。オッケー。それではじゃんけんしましょう。最初はグー。じゃんけんポー。じゃんけんぽい。あいこでしょ。あいこでしょ。よし。最初はグー。じゃんけんぽい。オッケー。あいこでしょ。あいこでしょ。僕は1でしょ。ただ1、2、3、4、5。1、2、3、4、5。オッケー。一番重要だよ。あ、それではちょっと見なくてやりましょうか。はい。見なくて一人。はいはいはい。それではちょっと。今ゲームでもやりましょうか。これちょっと待って。もういいよ。まだディックさんがジェミ君がするから。まだディックさんが準備が僕はします。ディック？大丈夫。はい、俺がしても。あ、ジェミ君がこれちゃんとして。わけよ。してね。めっちゃ多い。こうやり実は。ああ、それダメね。やりたかったゲームがありますので。ああ。これやりましょう。男ならやばいねもう。男ならこれだよ。男ならこれでしょ。男ならこうやってやるんだ。バンって。ああ、ダメ絶対だ。え？小さい。ちょっと小さくない？これめっちゃ。男なら。え？でかいじゃん。いやできないです。入れないです。ああ、大変だ。え、これ難しい。え、じゃあ。ああ。さあ、それでは。めっちゃしたくない。なんで？気分が悪くなった。なんで？さあ、これ面白さよ。ああ。いや。反対じゃない反対。あ、反対か。ああ。ありがとう。これも。おお、すげえ。それでは。あえ、ちょっと待ってください。これ、大丈夫かな。それでは。うわぁあります。これ負けたらだから、ちょっと。負けたら、どうするの。負けたら、うん、負けたら負けよ。でも、ここでやります。ここない。危ない。ここない。あぁオッケーしたくない。オッケーいや、してください。ここから、はい順番でも大丈夫と思う。僕は感覚がないから。あ、そうか。全然1位から聞こえない。1位からやりますね。やりますよ。はい。ちょっと髪がありがとう。目が見えないです。はい、1位からさやくん。最初はグー。じゃんけんぽん。はい、こうでしょ。ああ、もう一回。じゃんけんぽん。はい、こうでしょ。じゃんけんぽん。はい、こうでしょ。はい、こうでしょ。はい、こうでしょ。あ、僕から？うん、1位から。僕、あまり…まあ、運です、これは。なんで僕からか。
1位から。ちょっと待ってください。うわ、わお。負けた人がするの、ほわ。うん。負けた人から。僕、運悪いからね。なんで。さっき1位から知ったと言ってたじゃん。はい。これやって。一回やって。うわぁ、結構怖いこれ。あっ、おぉ、めっちゃ怖いじゃん、これ。音がやばい、めっちゃ怖い。これすげぇ、これやばいよ、これ。やば。これ、何これ、誰が作ったの、これ。わぁ、いきます。やばい、これ。男でしょ、皆さん。いやいやでも僕は今回もめっちゃ男らしい音楽し、激しい、おぎゃー、おーおーおーおお。いやこれ音が本当にみんな聞こえるかな。これ。やこな。うわー。これだ。これだ。次の人生だよ。おお。まあ何をしますか。何のゲーム。チャミンも切ったね。はい、サンクル。ここだよ。おお。サンクル見て。ここおお、もや無断でこれ。わあ。あー、でしょ。いや。ビミアス。あ、よかった。これ。バン。あーあ。僕がやる。ああ、これはちょっと辛い音です。完全にアンデスト。あの、チャンジャー。これ、うん、これ、うん、大丈夫よ、それは、うん、それは大丈夫よ。あ、気分が悪いね。あ、3、2、あ、バックさあ、それでは次。僕たちは1回ずつしました。今、何回しましたか。1、2、3、4、5、5番目。5番目皆さん終わりました。あ、それでは次の人行きます。5番目5番目、はい、バイバイ。ただこれ6じゃないですか。ジャンジャンして早くして、ジャンジャンしてください。もう男がもう、うん、男なら言葉もうめっちゃたくさんだよ。もう僕が何してるの。この自分の耳で指定をください。全然怖くない。男なら早くして。おお、僕じゃんこれ。僕はもうこのゲーム全然怖くない。さよなら、バイバイ。あっ、おお、なんだこれ。それできないんですよ。あ、いやいや、バイバイ。じゃあ、タイムポン、タイムポン、こ右からじゃなくて左からお願いします。もう男だから、3、2、パン。左からね。あ、いや、3、2、いいち。皆さん、ありがとうございました。あぁ、これないか。でもないと思います。もう一回テイだ、これテイだ。これできないよ、うん、できると思う。あぁ、もうやっぱり。せーの、おぉ、ない、ないね。できないの。これ、そうですよね。ああ、僕だったけど。これ、見てるんですか。あ、こうやって、あ、やっぱり全然やっぱり怖くなかった。オッケーオッケー。これもっと大きく。はい。船でめっちゃ。はい、次の人。簡単だと。これできなかった。あ、そうなんだ。なんか逆にこっちの方がめっちゃ面白いですね。オッケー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 。このぐらい、このぐらい。このぐらい、あ、もうちょっとね。はい、OK、 ちょうどいいです。はい、それでは僕からしますよ。はい、じゃんけんしましょう。じゃんけん最初はグー、じゃんけんぽん、じゃんけんぽん、じゃんけんぽん、じゃんけん、あいこでしょ、あいこでしょ。はい、テイ君から。テイ君から。僕から。テイさんから。ちょっと待って、回ってもいいです。テイ君ちょっと回ってもいいよ。何、待って、これ、あ、ごめんなさい、このままします。せーの、おー、ちょっと、ここやって、オッケー。あ、ここから。バイバイ、みんな。
いや次これやべえ僕だろ分かんないよそれは怖いめっちゃ怖いこれせーのいやあおおいやーなんでなんでなんで自分のおおなんでできないのじゃあ針がありますかじゃあテイクポコだと思いますポコこっちせおおこっちが今回ださーやん僕はこれこのゲーム全然怖くないですわあできるんだあできるできるねあできるねこれでサヤン君が食べるねでもまだできなかったのにもう一回ってもう一回じゃあボイトリもう他のゲームやってみましょうかあそうオッケーこれこれこれそれワニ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 しましょうワニ面白いですかみんなワニワニわかんないです、ね、一つ目一発で三個ずつしましょう三個三個ずつ男らしいあそれならジェミ君からうんジェミ君から三個ずつ1、2、3おおできるのこれえそんなに簡単に1、2、3いやちょっと待ってこれ3個でーすこんなに簡単なの違うちょっとこれひどいじゃんじゃあおめでとうこれひどいよなんで僕ワニ僕ワニ君僕嫌いよちょっと嫌いワニちゃんも嫌いだからそれだったらサンジェ君とサンヤン君が食べるねまあいやいや焼きましょうとりあえずじゃあ皆さんこれどうやってしますか全部見えますいや大丈夫もう今だからもう大丈夫と思います、まあ、もうまだですね反対であまだまだだうんめっちゃまだだからゲームもう一回してまだだと思いますこれ油したまだでしょ知ったのさっきトヨンさんがめっちゃまだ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 、うんはい、まだだからねゲームやっぱり男ならひまわりでしょひまわりさんこれ僕の思ってです男ならこれこれはなんで男ですか僕これめっちゃ上手ですけど大丈夫ですか僕がこれ全部買ったじゃんやってください、やってください見ないでもこれどこ行きますか見えないならもうできないあ、できないあ、できないってあ、説明か説明あ、ただ練習よめっちゃ練習だよめっちゃ練習あ、もうちゃんとするからなちゃんとお願いします3回できたやっぱりトヨさんこれめっちゃ簡単じゃん。ここしてもいいですか？これしなくてもう違うの。男はこれって。男はやっぱりテニスの王子様。ドライブショット。あ知ってますか、ね、そうなんだ。あ終わりましたか。うわ。おお。だんだんできる。おお、よし。おお。キュキュキュ。チャンさん、材料ちょっと足りないですか？僕がスーパーでなんか材料買ってきました。テニスボール？メロンもあるし、はい、たくさんあります。すごいね。ありがとう。ジェミ君、これできるの？これもちろん当たり前でしょ。これできたら僕が後で飲み物。おお、本当本当。敵なかったら僕に。3回。あ、せーの。ラスト。ラスト。おおおお。ありがとうございます。いただきます。これが
これは難しい。おそば。いやー。一回。二回。他分けたら僕がチョス？うん。もちろん。チェニ。チェニ？あー！ありがとう、カイヤくん。当たりは僕が。トマトも準備しました。トマト。これ難しいの？はい。簡単じゃん。あ、負けたらチャンジさん全部か、うん、か勝ちたら、はい、勝ったら僕が買います。あ、本当に、うん、勝った。なんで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 いやいやいや、赤ちゃん欲しいここ、ここ、ここ持って、ここここここあ、ここ持ってあ、来てください。あ、よし、分かりました。いや、1回はい、なんでちょっと上に行きますか。あ、分かったかも。よーし、カヤ君ありがとう。ありがとう。ありがとう。チュスありがとう。チュスありがとう。いただきます。チュスありがとうございます。チュスありがとうね。もうそろそろかな。ちょっと。そろそろだね。全然見えないじゃん。ちょっと待ちましょう。何してるの？このままで。もうずっと我慢してて、もう今やってるのも。やっぱり大変なのね。全然しなかったよりは。ああ、汗だやっぱり。あ、めっちゃ。ただ今全部できているからもう。ああ、ダメです。めっちゃ頑張りました。めっちゃ高くき。みんな我慢して。なんかそのままで。そのやっぱりお子さんは大変だね。ドン君が最後だったね。うん、最後だった。混じってた。混じってなかったね。まあそれでは、うん、ちょっとルール変わりましょう。それでは、うん、一つゲームをやって、うん、順番ずつこれ決めましょう。はい、わかりました。はいはいはい。いいね。その方がいいんじゃん。うん、いい。それではちょっと、待ちなきゃいけないですね。うん、でしょ？まだでしょ？もうちょっとですね。それでは今ちょっとゲームしましょう。はい、ゲームしましょう。はい、また順番のゲーム。またなんだ。これ順番。さっき順番のゲームしたじゃん。いや。これしたい。これしたい。やっぱり男ならこれ。それ？また。さっきした。本当にこれがめっちゃ面白い。さっきしたじゃん。まあ、どういう風がやりたいからやりましょう。じゃあこれで。はいはい。これが面白い。これはめっちゃ面白いじゃん。はい。男だな。ドン君から。あ？じゃあみんな。順番決めて。機械は4番です。4回。早く4回。最初はグー。じゃんけんぽん。あいこでしょ。あいこでしょ。あいこでしょ。よー、あいこでしょ。はい、決めてください。あー。最初はやっぱり三角。三角一番。僕上手ですか。あー。チェミ。チェミ2番。何番でもいい。3番、うん、最高3番、4番、5番。何回4番。あ、何回4番、4回。4回、うん、練習しない。あ、オッケー。練習ない。おー、 そのままでおー、 おーなんだこれ。あ、最後あ、おー、3個じゃん。もうちょっとするじゃん。ちょっとこれなんかめっちゃ上手ですけど、あんまり面白くもないし、なんかめっちゃ意味がないですね。なんかかっこよく、もともと最初は面白くない、かっこよくもないし、面白くないし、まあ、感動もないし、最初は面白くない、何もないですね。もともと最初は面白くない。はいはい。それジェミ君ちょっと、おー、何もないですね。今何もするの、ちゃんとして。はいはい。2回、おー、下手くそじゃん。じゃあ3回ほっ、よっ、おー、ラスト挑戦。おー、1個だけですよ。やっぱり多分ジェミ君が距離全部思うかもしれないよ。はい、それでは3番。もう一回しても大丈夫です。いやチェンジ、ちゃんとダメ。これもう、もう簡単じゃん。もうめっちゃ、まあ一気でもいいです。もう1回でやってもいいです。1回で全部失っても大丈夫。それは俺の気持ち。男だったらもう。俺の気持ちでするからも我慢してください。あ、なんか見たい。見たい、なんか男。あ、見たいでしょ。ああ、見たいでしょ。やった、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 やった
やって男らしさがさめちゃめちゃみんな見たいですか見たい今見たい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 早く早く見たいって見たい見たい、はい、じゃあ行きますいや早い今めちゃ切ってます、うんていならもう、はい、でしょ？できる。ていならできるよ。もうあんまりコメントないじゃん。違う。コメントめちゃ。見たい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 。見たい。でしょ？見たいでしょ？たぶんもう足りない。じゃあします。行きましょう。もう聞いちゃったもん俺。じゃあ。じゃあ、それでは。行くの？よっ！おっ！うそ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 ！これ！すげえじゃん。だすげえ。全部入った。え？全部入った。本当に？うそ。なんだこれ。一個だけだよ。あそう。はいそれでは。一個だったの。一個でも一個が入っちゃった。じゃあすげえ。今から二個。俺実力悪いじゃんもう。運動的。すみません。はい。じゃあ3回目。3回目。おお。じゃあ4回目。なんだよ、デクいやー、2個ー、はい、ありがとうございます。すげえじゃん。すげえ、すげえ。それではもう3個、2個、1個。オッケー、ジェミ君だな。じゃ食べてください。あもう、さっき食べてもいいよ。はい、改めて話したら2個、タコ、キュウリですよね。ですよね。あ、まあ、うん、早くしてください。はい、それではちょっとスピードアップやっていきます。まあ、どうせ意味ないから。おお、でももう1個ぐらい。ダメの？ダメなんだ。ちょっと1個はちょっとやばい。全員と同じだ。同じ。ちょっとスピードアップやったから行きます。やっぱりもう小さな謙遜だね。おお、やっぱりできるじゃん。チェリーさん、僕はいるの？僕は皆さんのためにかっこよく姿をかっこよかった。でも見せましたけど、めっちゃいやいや、でも男ならどうやってしても2個以上はもうできるじゃん。まあそしてドヨン君はもともとイケメンだから、もう何もしなくてもいいよ。ただみんな男なら2個のできるなって言ってたじゃん。ジェミン君と僕は頑張らなきゃいけない。男じゃない。でもドヨン君はイケメンだから、まあ何もしなくてもいいよ。なるほどね。あ、トムさんがなんかかっこいいから4個。何？それももう2個以上はもう。あ、本当？本当じゃない。できないじゃん。本当に？それは正直できないじゃん。だからトムさん、5個パー。今たこ焼きが準備できました。それだから早くお願いします。早くいいか。ちゃんとして早く。オーケー、めっちゃ早い。おお、早い。入ってんでたよ。めっちゃ早い。じゃあ3番2個残ったからもう3番。おお、早い。ちょっと今お前危ないよ。やばいやばい。すいません。男じゃないね。まあ1個もできないの。はい、やって。男は2個以上。バカか。あー、崩れたじゃん。まあ、それでは、3、2、それでは2、まあ順番が早かったから、はい、僕が2、3位です。4位、5位です。やりたくない。何も今。それでは選びましょう。あの 1位から選びましょう。ああ、僕は1位だった。佐賀君、何個ずつですか？4個ずつです。4個ずつですか？僕のもの気をつけてください。僕は見えるもの僕が食べます。はい、まあ面白くないですね。1個、はい、なぜなら、まあ、見えなら面白くないから。全然見え、めっちゃちっちゃいですよ。これなんですか？中で何が？化け物。中で何が？たこ焼きじゃないよ。化け焼き。これ。はい。じゃあ来ました。ちょっと後で食べてください。僕は一。僕です。最後だよ。最後か。はい、テイクワン。なんで？これなんですか？これめっちゃいいね。綺麗ね。
みすいません、なんで この辺は誰が作ったか分かんないけど、なんか美味しくなりそうだな。やばそうやつ。いけるいけ、ちょっと男らしくないよ。女性らしい。ああ、女性か。女性らしい。まあ、テイクは。おお、やべえ。でも分かんない、これ何か。次は僕ですが、あの、まあ、どっちでも、ちょっとおかしい。どっちでもいい。はい、いこう。美味しそう、ま、これはキュウリだよ。あ、食べてください。いやこれ好きですよね。ちょっとやばいですね。いやこれ、いや、それはキュウリやばいです。おーわーわー、皆さん見てください。わー、何それ。美味しそう。めっちゃ美味しそうじゃん。いや、今ちょっと僕のものは全部お菓子です。これ食べたら嬉しい。焦げたけど、分かんない。よかった、こう、ヨニだから。一旦これキュリー終わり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 じゃあ、2キュリーなんでこれのキュリーは。キュリーキュリーじゃないね。これ選んでったらもうめっちゃ楽しい。キュウリ、全部キュウリ。それでは、僕はもうここでも食べようか。ないですか。お皿ないですか。それでは三四個から食べてみましょう。お皿がないです。ソースとかも、もう自分のソースを出ました。自分のどこみ？ソースと海苔と鰹節。はい。これね、ネギマヨネーズ、マヨネーズここにあります。僕は EC だから。おお、マヨネーズ好き。はい、好きです。めっちゃ好きです。なるほどね。お、たこ焼きはもちろんマヨネーズ。あ、なるほど。一昨日かチャンゲさんがたこ焼きめっちゃ食べたいって。はいめっちゃ食べたかったです。めっちゃ食べて、はい、嬉しいです。はい、サンヨン君食べてください。これが何？美味しいから。正直、全然美味しくないです、これ。みんな見て、食べてみてね。はい、これ、誰が作るか。中が全部見えるよ。それ僕？これタコですか？タコ焼き。みんなめっちゃ美味しそうでしょ。僕が作ったやつと美味しいでしょ。どう？最高。キムチたこ焼き。キムチたこ焼きめっちゃ美味しいです。あ、そうなんだ。意外に似合うの？うん。え、皆さん似合って。めっちゃ美味しそうじゃん。似合っています。食べ、これ。はい。食べてください。いただきます。あ、なんか汚いじゃん。何のたこ焼き？俺が作ったたぶん。何のタコがいいですか？肉と。おお、すげえ。え、羨ましい。タコ。羨ましい。ああ、美味しそう。ああ、肉が洗った。美味しいな。はい、それでは、これをちょっと、ここいきます。食べた？これ、タコ焼き。今。さあ、これはやばいです。あ、すいません。これはやばいです。これはちょっと後で食べます。それちょっと焦げたやつ、食べてみます。僕1個食べましたけど、あ、ちょっと今お腹いっぱいですが、僕はジェミン君が食べるのことを見たいです。あ、本当に今チャンネルさんが今チャンネルさんは大丈夫ですか。これやばいですか。何も入ってないです。え、入った。これシュークリーム。本当にやばー。やばー、全部できたね。めっちゃこれ嬉しい。うまいですか。あ、甘い。甘い。めっちゃ嬉しい。めっちゃ嬉しい。じゃあ、おかしいな。ジェミン君、キュウリ食べてください。それでは、ジェミン君、次、食べてみて。はい、食べて。
このキュウリは美味しいぞ。行きましょう。行きましょう。もう全然大丈夫じゃん、もう焼けたから。僕が準備したもの。焼いたからもう。ジェミン君のために準備したもの。大丈夫？ネギ。ネギ。ネギ。あ、ネギうまいの。じゃあ次は。次。何でしょう。早く食べて、もうみんな待ってってるよ。ジェミン君のために作ったよ。あ、誰か。あ、多分僕だと思いますよ。僕も準備しました。どう？え、今サーカス？サーカス、サーカス、食べるから、美味しそう。あ、やば。あ、全部食べてください。たこ焼きの距離もできない？まだ。だからできない。食べなかった。まだ食べなかったでしょ、まだ。やっぱできないかな。サヨン君、ジェミ君、ごめんね。あ、それでは次、ジョン君食べてみて。僕は？はい。順番で食べるんですか？はい。あ、いや、僕食べた、はい、食べてもいい。何のたこ焼きですか？キムチ。キムチ。美味しいでしょ？でもキムチしかないから、なんか。あ、キムチしかないの？うん、なんかタコも一個も入れたら。もう一個食べてみて。めっちゃ。何のキュウリどうキュウリどうキュウリしかないだから次食べて、うん、まあ美味しいもの出るまで行きましょう、うん、僕のものは全部小さいじゃんこれいやいやそれではちょっとあこれ大丈夫バレちゃったバレちゃったうん何のシュークリームシュークリームやったりやったやったりどうですかシュークリームしかないどうですか、うん、ちょっと甘くないですか、うん、甘いでしょめっちゃ甘いおめちゃ美味しいですよ、はい、それではどんどん食べてどんどん食べてもいいです、うん、皆さん、うん、はい、くださいあーシュークリーム食べるのが怖いじゃんおまた切り辛いそれそれ僕のものでも今僕も今僕も玉ねぎめっちゃ入ってるめっちゃいっぱい、うん、めっちゃ美味しいこれめっちゃ美味しいえクリクリです誰がチーズだけ入ってってんですかすいませんえ羨ましいチーズだけ入ってるのおいこれうまいものですよ。今僕キュウリだっけ、玉ねぎだっけ、シュークリーム全然うまくない僕はさっきなんかみんなになんか美味しい食べ物をはい、うん、食べてもあなんかあげたあげたいんだからなんかタコ五個ぐらいまずつツナも、うん、僕ももうキムチも僕も知ったよタコとでも僕もキュウリ2つキュウリしかないし僕もだよクリームだけないし僕もだよキムチもわけもないし今ちょっと気分悪くなったのでもうちょっと食べましょう僕今までタコ全部タコ焼きめっちゃ美味しいです本当に、うん、めっちゃ美味しいあ、もう全部じゃなくてちょっとこれもタコタコ全部タコだから今は全部僕のものかお忙しい本当にありがとうございます自分の好みような作ってもいいですか、うんうんうん、自分が食べたいはい。おめっちゃ美味しいじゃん。チーズばっかり。美味しくないですか？おお。これもう油が出よ。油がもっとたくさんじゃない？おお上手。上手。よりサビたいぞ。やっぱりタコはこの感じで食べるよ。あ最初はちょっと小さいです、なんか屋台で食べた時だけ、はい、食べたことだけ、うん、ありますか。でもこれなんだこれ？いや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 。これなんか今ちょっと今コメ。キュウリもあるしもうなんか残って。ちょっとあ美味しすぎだから。うん後で食べるようにちょっと残ってはいこれが自由な部分じゃないこれめっちゃ美味しいだからめっちゃ美味しいだからね後で食べたかったですなるほどねなんか感想どう今うめうめうめ
誰ですか？多分三洋君と。僕。全部キュウリ誰？僕シュクリーム二つ。キュウリ二つ。キュウリ一つ。キムチ一つ。これめっちゃ。これ入れなかった。入って入っちゃった誰ですか？これ何ですか？僕全然。おい、お前、ちょっと、これ美味しくない？これなんか食べてみて。匂いが食べてみてよ。カレーと一緒に食べるのものじゃないですか。うん、あこれ、あそう。匂いがめっちゃいいんだったらだから入れたのに。でしょ？めっちゃいいですよね。でしょ？めっちゃいい。あ。아그래진짜진짜아진짜아제모포코가완전욕같다욕고전부타고어이자나가상현포코노오래포코노코노미데아대중나대중어이만고맙다아이빨아또희도이됐네도영군아아죄송합니다포코가대모저도게쯔나모매차맞이됐고래매차맞이요매차맞을까예야빨리할게진짜포코모そうやって考えたよ。すごくマジ。チャンさんまだシュクリームが一個残ってます。食べてください。あ、チャンさんも食べて。いや今そのままで食べてください。ああいやいや。チャンさん食べてください。いやこれもういいですよ。もうたこ焼きあんまり好きじゃないかな。僕めちゃ好きですけど、このたこ焼きはちょっとやぶき。たこ焼きじゃなくてキュウリ焼きですこれ。キュウリ焼き。はいはい。でも、どこだろう大阪だったかな、大阪は多分一つ部屋に一つ鉄板があるんだと聞きましたが。ああ、本当ですか？はいはいはい。めちゃ、たこ焼きとか作って食べると聞きました。確かに大阪でたこ焼きが有名だと聞きました。はい、でしょ。あそうですよね。めっちゃうまいじゃん。大阪はなんかお好み焼きとか、なんか焼きの天国だと聞きました。そうですか。肉は食べないですか？肉？それではもうチキンを。そして今でもいいから。メンバーのみんな、そしてここからもちょっとバチケム、まあ僕はバチケムみたい。これだから普通にこれは話して自分が好きなもの。いやいやでもさ、スタッフの皆さんが準備したから僕たちが美味しく食べたら嬉しいですよね。まあでもスタッフのそうですよね。スタッフの皆さんが準備したその気持ちがあるからちょっと一旦見ましょう。これなんはい見ました。見ましたね。はい見ましたけど見るだけでいいですね。まあ。これちょっと何ですか。まあわさびぐらいは。いつでもこのぐらいは。これはいつでもするから大丈夫です。これはいいです。これ何がいいんだ。何がいいよ。たこ焼きでグミ？グミはいい。それではゼミ君食べて。もう一回。グミはいいでしょ。そしてブドウ。今何のブドウですか。あなんで全部これお茶、これお茶です。お茶だよ。これお茶です。お茶。お茶だからね。そして次が一番。どういよ。難しいやつ。ジェム、大吉ジェム。ああ、うまい。集中して。はい。集中しなくた。これ。ああ。Oh my god, man。これは長谷君梅干しも家でもずっと食べますよね。毎日。でしょ。そんなこと言わないで。梅干しはそんなこと言わないでくださいよ。全く。それでは嫌いになった。ジェミ君の好みで作ってください。ただ他のは。セコたちの好みで作ってください。やっぱりたこ焼きの中のたこ焼きはやっぱりたこはチーズ好きだよ。チーズばっかり。いらない方がいいと思います。たこ焼きはたこが多分。どうにちょっとこれも僕チョコレートのキムチ美味しいだよ。今クリームめっちゃちょっとお前おいしい頭おかしいよ。それでお菓子もいやちょっと失敗したか。セコたちの好みおかしいね。もういいよ。サン君チェンジ。チェンジ。ちょっとおかしいね。おいしいめっちゃおかしいじゃん、君たち。
なんか店員さんの好みみたい。あああ、普通のやつも作ってくれて今言われましたが、あ、はいはい、普通の美味しいものやつ、美味しいものやつは作ってください。ああ、優しい。これめっちゃ元気なものじゃん。めっちゃみんなもうたこ焼きなら緑焼き、たこ焼きなら、いやいや、緑焼きですよね。たこ焼きなら僕も本当はあのたこがめっちゃ好きで、たこ焼きなら今ちょっと待ってください。あなたたちの好みですけど、これはたこ焼きじゃないですよ。たこ焼き、たき焼き、たこをたこ焼き、たこ焼きじゃなくてたこを焼くです。たこ焼く、普通だこれ。普通にただ美味しく、僕はタコをめっちゃ好きだから。でも実は本当にキムチ本当に美味しい。ちょっと僕の方でもちょっとキムチ本当に美味しいです。食べてください。いや、入れない。どれなんかキムチ入れない。どこのタコが超分だこれ。でしょ、タコ焼きはこのぐらいがタコ焼きじゃん。天かす。今な、タコ焼き、タコたちがかわいそう。何がかわいか。タコたちが今、ちょっとここで、なんか玉ねぎ。緑焼き。じゃ、テイコン、それ緑焼きはもう自分で。テイコンが食べるかもしれないですよ。だって元気になりそう。僕は絶対食べない。俺は元気だから。僕も元気ですよ。俺はセミン君のために作りました。ああ、でしょ。ちなみにあんまりキュウリも食べないし、俺心配だよもう。優しい、優しいじゃん。めっちゃ優しいじゃん。元気なもの全然食べないじゃん。食べてください今日。優しいでしょ。俺がもう優しい、優しい。今日緑やつをめちゃくちゃ優しい作りましたから。優しすぎ。ちょっとなんだこれ。これもういいよ。キムチ焼きひどすぎだよ、トヨさん。さあ、今ここでやっぱりお前たち男だね。コチュジャン、いやいやいや、今日タコパーティーだっけ。タコパーティー、もう今日以上たこ焼きは多分食べれないかも。うん、はいはい。それでは、なんか僕のあの僕はスタッフの皆さんが準備したものを、バチューでやりた、バチでするつもりだったけど、はい、今結構半分ぐらいがバチゲームですね。まあ、それでは本気でゲームしなきゃいけないですね。はい、本気でゲームやりましょう。本気でゲームやりましょう。何のゲームやりましょうか。ちょっと僕考えたことは、あの日本の皆さんに韓国のゲーム、あの紹介したいですか。どうですか。何ですか。もういいですよ、僕は。まあ、結構めっちゃありますが、はい、あの韓国のゲームの中では三六九どうですか。 ありますか。三六九という、あのルールは三が入った数字には必ず拍手やります。はい、例えば13だったら、あの16、19も、でも39だったら、あ、369が入った数字は全部拍手あります。33だったら、それなら300だったら、全部だったら、333までいけないですけど、333だったら3倍だったら、オッケー。あの36だったら6です。はい、はい、それではみんなわかるよね。6も36ですけど、なんで36ですけど、すみません、35だったら5です、うん、はいはい。それではこんな、ちょっとこれはい、やってください。僕はこれでします。いやいやいや、ちょっと後でしましょう。それではこれ一旦、焼いてください。できるも、とりあえず練習ゲーム、はい、練習ゲームやってみます。皆さん、あのこのゲーム本当に面白いですから、皆さんもやってみたらいいと思います。それでは3人ではできないです。3人で、とりあえず。3人で、やってみましょう。いやいや、じゃあ、3、6、9、1、2、4、5、7、8、10、11、12、14、15、
こうやってやりますめちゃ日本語で初めてしましためちゃ難しい楽しそうでしょ。めちゃ難しい。ちょっと早くやって。おお上手上手さん。おお早い。はいはい、それでは三六九ゲームです。あの歌を追うのは三六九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 一二四五七八十十一十二十四十五十負けたー。十七テンポが遅くなったら負けます。終わり。はいはい。それではこれは練習です。このこういうゲームです。それでは皆さん、今こっちの方全部やばいですから頑張ってください。はい、本当に頑張ります。それでは見てもわからないです。やりましょう。オッケー。はい行きましょう。それでは。せーの。力です。はい。行きます。せーの。三六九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 一二。四、五、七、八、十、十一、十二、十四、十五、十七、十八、二十、二十一、二十二、二十四、二十五、二十一、二十一、発音が間違った。二十一だと今言いました。二十七だった。二十一だと言いました。ビビが悪いじゃん。二十一だと言いました。どんどん負けました。最高。もう一回やりましょう。はい。それだ。はい。同じ。三六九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 一二。ない。お前は。トレーナー負けたわけない。負けたから。三六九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 一二四五七八十十一。ええ。大丈夫大丈夫。十二十四十五十七十八二十二十七二十二二十四、二十五、二十七、二十八、三。ああ！三十。三十。ああ。三十。一旦二人で。四人。最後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 。いやいや、こっちが最後。最後。次最後。四番。先生、ちょっと三人だから今からルール変わってもいいですか。三六九ですけど。三五六九です。三五六九。五時はピンします。なんだって。ピポピポ。あ、若い人たちが今、若い人たちはそうやってしますか。ピン。はい、そうなんだ。あ、それでは行きましょう。それで。五倍で。あ、五が入ったら。五が入ったら。五倍で。あ、五倍で。あ、五倍じゃなくて。五が入ったら。五が入ったら。あ、五が入ったら。だからそれが五。三十五。三十五。十は。十は。しないじゃん。三十五だったら。いいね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 。あ、やりました。三百三十五だったら？三百三十五。ピン。可愛い。オッケー。はいはいはい。三五六九だね。三五。オッケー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 。三五六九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 一二四ピン七八十。間違ったじゃん。な、あ、なんだ。なんと言いました。五が入ったら負けるって言いました。え、バイバーイ。負けた。あ、五だけ？負けたよ。俺は五倍だと思います。次二人で。三五六九三五六九。あ、もともとは二人残ったら、な、団子。団子、団子で団子。すみません。皆さん、これは韓国の団子ゲームというゲームですが。例えば、いちごなら、いちご、いちご、いちご、いちち。はいはい。それでは、どんかつでやりましょうか。どんかつ。みなさん、団子ゲームです。やってみてください。じゃんけんぽ。じゃじゃじゃ、一旦ですよね。みなさんの気持ちをちゃんと僕たち見てしましょう。すみません。僕たちだけ面白そうじゃん、今。はいはい。はい、皆さん、たこ焼き大丈夫です。皆さんのコート、あ、弁当も見たいです。はい。頑張って。コメント意味ありますか？はい、あります。皆さんあります。はい。ちょっと見ました。はい。見せて。はい。ここからします。ポン。は
どんかつ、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 まあ、ドヨン君がめちゃくちゃ入れたから、僕はもうあまりめちゃくちゃ入れない、僕サヤ君から入れなかった、あ、サヤ君、僕、はい、皆さんでも覚えない、はい、全然覚えない、え、な、なんでな、これ、タコばっかり、はい、1、これ、いいと思う、何個、2個、1個、1個、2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 個、全然記憶がない、全然これこれ全然記憶がないですけど、はいはい、ニコ、それでは全然こっちめっちゃ危ない、はいはいはい、これなんなんなん、あ、危ないじゃん、絶対食べるよ、はい、絶対食べるよ、一回食べるよ、一回やったら一回やったら絶対食べるよ、やっぱりセミ君、僕の気持ち分かるよね、あげたあげちゃった、まさか緑焼き、ありがとうですね、皆さん絶対大丈夫です、はい、絶対食べるよ、おい、だ絶対食べてください、絶対めっちゃ焦げちゃった、はい、食べてください、はい、食べてください、これ皆さん、まあ、コメントを見るから皆さんちゃんとしてください、今ずっと見ます、はい、音楽を言うか、雑魚ばかりこれ食べたいです、はい、あ、食べて、あ、見るよ、ほんで、あったし、本当かい、本当かい、チェミン大好き、僕も大好きだよ、サンヤン優しいよ、サンヤンちゃん、チェミン頑張れ、タコタコ、タコトシー、サンちゃんかっこいい、早く取らないと、サンちゃんかっこいい、緑焼き、ハト、ハト、サンちゃん偉いね、チェミン、ドヨン君頑張れ、サンちゃんかっこいい、今頑張りますけど、僕が決めれ、サンちゃん偉いね、サンちゃん、ティシャツ上がりやぞ、営業部見せてください、はい、営業部、ああ僕も早く会いたいです、みんな、さんちゃん、どこで言うと何がいいかな、さんちゃんもっちょ、皆さんも可愛いですよ、今なんか急になんか声が可愛くなったもん、みんなこうやってさんちゃん、さんちゃん可愛い、さんちゃんかっこいい、おー、さんちゃんめっちゃ可愛いね、ちゃん今日なんか髪がかっこいい、はい、めっちゃかっこいい、決めました、あ、そうでしたか、はい、ジョン君最後に、じゃあ一旦あのソースお願い、あ、ソースソース、はい、サヨン君減った、あ、とりあえずドヨン君決めてやりましょう、あ、あ、もういいじゃん、箸からなんか危ないよ、僕の箸から危ない、これわかんないけども、ただもおー、何が分かったり、何が出ました、なんかなんかもうずっと出るじゃん、あげます、あーおー、わーおこれタコ鍋ですか、タコ鍋タコ鍋だと思う、なんか中でなんかめっちゃあるじゃん、あー、そうや、そしてもう一個は開けてない、しゃべちね、이게전부라고그러니까여기안있어요탄거나도먹을거탄거이거다탄는거이건탄거자이기마스드렁쿤아이そしてあの絶対ちょっとすみませんでした、すみません、あの今ジェミ君がもう泥棒泥棒何してるのあと緑やつ全部아すみません、おいおいこれ聞いてからさ、おいでもこれ海苔だから食べてもいいよ、なんでもいいよ、海苔だから元気ですよ、おい、俺が上がった問題でも自分だもん、だもん、メンバーたち、めっちゃ口優しいですよ、黙れ、ちょっと嬉しい、そして、はいはい、ちょっと一緒に食べてください、ちょっとこれは、はい、多分あ、これじゃないですね、え、あの、グミどこにいたのえ、グミちゃん
どこにいたの？あ、これ、組が全部。これ、組、組全部。組が溶けちゃった。組が溶けちゃった。全部死んじゃったよ。あの、でも、これ。やばい、これ。ダメだ、ダメだ。ダメだ。でもさ、これジェミン君がゴミ好きだから、いやジェミン君のためにこれ作ったよ。本当に。ジェミン君が好きだと言ったから。まだ。本当だよこれは。ジェミン君がさっきゴミいいじゃんって。食べらなきゃいけない。ゴミは好き。おいおいおい、全部食べても。ゴミ鍋は好きじゃないよ。あなたのものはもう自分がもう。それでは食べましょう。はい、食べましょう。皆さん食べましょう。めちゃくちゃ食べてもいいです。ちょっと皆さん、ひどいじゃないですか。緑焼きと、グミ鍋と、これ何ですかこれ。グミ焼き。グミ焼き。僕、ずっとたこ焼きです。めちゃくちゃ気分がいい。これうまい。食べてください。え、たこ焼き。あとうとうたこ焼きです。なんでだ、めっちゃ会いたかったよたこ焼きちゃん。キムチと、うん、チーズいいよ、うん、いいですよ。店員さん今表情が。誰が作ったの？なんですか？キムチばっかり。キムチ僕入らない、入んない。よしじゃあ、よしじゃあ、ああ白、結局、結局ブドット。ああ、これ何だこれ？分かんないです。梅干し？梅干しだ。梅干しじゃない。あ、見えない見えない。何の味ですか？ああ。何？シュークリーム。ああ。皆さん、シュークリーム。緑焼き入ります。めっちゃうまで。お、元気。お。どうどうどう。美味しいでしょ。どう？どどど。俺の恋が入っているよ。平さんの恋。元気。僕最後のタコ食べます。はいはい。僕も。どう？タコだった。本当？うん。お、最後今日運がいい。今日運がいいね。今日。ロコロコ。ロコマサキ。あのタコばっかり。うん、タコばっかりが今。うん。うんうん。美味しい？うん。それは俺が。ああ。あうね。왜하마이맛있을거야난너하지치즈어치즈치즈오이시됐어요아치즈막걸리안마리치즈스키잖아이거아누구됐을까なんか今日타코야키파티난다けど타코야키맛집막걸리だったかな。まあでも楽しかったね。それではそろそろお時間です。はい、次のコーナーに行きましょう。まあ、食べながらもいいよ。はい、はい、皆さん、それではミスターミスターのニコ生のトークなコーナー、プライベート写真。はい、行きます。それでは写真お願いします。どうぞ。おー、起きたばっかり。誰です、誰ですか？コムレスさん。誰の写真ですか？って言ってるの俺の誰が言っても俺じゃん。まあそうですね。テイ君、あのその日、ちょっと休んでたもんね。あ、休んで。休む日。あ、そうなんだ。うん、なんでその写真起きたばかりですか。しみしみの。あ、暇ですかね。暇だったから。本当に暇だったから、なんかしたかったね。え、もしかしてその日そのインスタで動画上げてた。うん、そうそうそう。の日？なるほど。やっぱりそうなんだ。でもこの写真はオープンしなかった。ちょっとちょっとこれやばいじゃん。なんかサングラスでなんか見えますよ。なんか足。足か。足か。誰か。足か。なんで上は着ているけど、もう。なんで足は。足はなんで。何もないですね。下着は。布団だけですね。みんな、もうそんなこと言わないでね。まあそれではやばいから次の写真行きましょう。どうぞ。いいじゃん、めっちゃナチュラル。いつ撮った？はい、ドヨン君ですね。いつ撮った？こっち。めっちゃ自然的ね、これいいね。やっとドヨンさんがいい。やっと。あの前回はやばかったよ。すみません。そしてなんかちゃんと顔の写真の撮る練習しました。ありがとう。
さすが。やばい、さすが。いいね。ありがとう。タンクの何切ってるの？今 iPad でなんかすると思います。タンク最近iPad で作曲してるよね。はい、しました。でもなんか子供ちゃんの曲が僕は本当の本当で iPad の中でアップルがあります。アップル買いました。僕は買った。うんうん、アップル？アップルを買った。3000円。3000円。まあいい、まあ、値段はいいよ。言わないで。値段は大丈夫。買った。でもそのアップル買うときこのこれでミスターミスターの、もう3つのシングル僕が作る。考えて全部しましたが、チャンスさんが聞いて、サンヨン君、これしたら僕、ミスターミスターしない。まあ、それは本気だよ。それは本気ですよ。もうちょっと頑張ってね。はい、わかりました。はいはい、ありがとう。それでは。そんなにコストだったの？はい。僕は…めちゃくちゃだよ、手に。それはやばいよ。はい、それでは。後で聞いて。はい。それでは僕も聞きたい。うん、次の写真。次の写真、どうぞ。どうぞ。おー、いいじゃん。昨日これは、はい、これが昨日の。ついに出たね。これが昨日のファンミで、僕が、うん、歌うとき、ね。これ、いいね。みんなの面と可愛い。かっこいい。可愛い。めちゃくちゃだよ。かわいい。めっちゃ頑張りました、昨日。なんかさ、これはさ、なんか10月っぽいじゃない？10月っぽい、かっこいいやん。ちょっと10月っぽい、ね、秋の感じ、ね、秋感じ秋の感じだよ。なんか寂しい感じですよね、うん、いいね、はい、いいね。その日何歌って、まあ歌ってたの？何の歌を歌ったの？せーの、その日コティ、せーの듣는편지、せーの、お、わかる？じゃあせーの、せーの、 Sometimes I cry乗りるか、Sometimes up。 いいね。いや、いいじゃん。いいじゃん。すごい得しましたが、もっと勉強し、あ、もっと頑張ってたらもうメインプロできるじゃん。はい、それ僕昨日僕は言いました。僕がもっともっと店員さんと講演したら僕の実力が上げて僕がメインプロをすると言いました。本当したいの？あ、したくない。もともとはしたいって考えました。それで努力しましたけど、ちょっと店員さんが舞台で踊るときめっちゃ大変じゃん。大変そうです。それで僕がしないって考えました。ただ努力だけ。サンヨン君の生声が聞きたいんだったらサンヨン君のファンミで聞いてください。はい、それでは次の写真どうぞ。あ、なんだこれ、同じ場所ね。あ、そこですか。あ、ここですよね。はい、僕も早くの前さっきファンミトキ歌いました。うん、いいね、はい、うん、やっぱり嫌い、やっぱり嫌い。セミ君マイクが準備できました。はい、はい、マイクさん、せーの、新しいマイクだよ。あ、新しいマイク。キスをするたびに目を閉じてるのは、うわぁ、すごい、すごい、やっぱり嫌い。いや、冗談だよ。セミ君ありがとう。それ、でも最近僕たち同じカフェ、レストランみたいな場所で半身してるね、毎週知っているんですが、みんな来てください。はい、来てください。はい、はい、それでは次の写真どうぞ。いやぁ、普通の写真だね。はい、韓国に行った時撮った写真ですが、後ろで事務所用の椅子という書いてます。はい、僕のうちの前の辺のなんか、はい、町です、はい。ありがとうございます。次の写真どうぞ。どうぞ。おお、これやばいな。これはやばいね。あ、これ急に。これは絶対6月だ。絶対6月。おめでとう。これは絶対6月。これ僕初めて僕友達と一緒にフル、うんうんうん、行った時撮ったよね。うん、この場所ここがそこだね。インスタグラムで。ああ、同じ場所。なるほど。いいね。めっちゃ大変だったもん。みんな全部酔っ払って。なるほど。
あ、ごめんなさい。もう気をつけてね。はいはい、6月の、あ、これ8月ですか。いやいやいや、これは月の写真お願いします。はい、月の写真お願いします。どうぞ。いやいや、かっこいい。かっこいい。かっこいい。え、なんか、タコ後ろで、カットン？カットン、はい、カットン。カットンは誰の部屋のカットンですか。あ、僕のお部屋。僕の部屋のカットンです。なんか、何、木ですか、それ。カットンがかっこいいじゃん。花。花ですか。花です。はい。上手らしいね。カットンが、カットンがかっこいいから撮りました。いいな、絶対嘘じゃん。いいじゃん。はい、次の写真お願いします。次の写真お願いします。正解が綺麗だね。おいやいや、やっぱりさすが。今日、これは…いや今日歯が痛いみたい。これは今日、장재君と舞台の練習あのな…え、いつ撮ったこれ。さっき。あ、そうなんだ。さっき練習。みんな、あのその写真の前は、みんなが10人ぐらいやる練習している10人ぐらいいる、うん、なるほど、いいね、なるほど、いいね、いいじゃん、はい、はい、次の写真お願いします。次の写真お願いします。どうぞ。お願いします。おわあ、この写真出たの。めっちゃかっこいい。そこは、横浜です。はいはいはい。横浜の前で、なんか僕たちがシアジュンス先輩、シアジュンス先輩のコンサートを見た後です。うん、なるほど。写真の記念写真撮りました。その後ろで僕たちファンミーもしましたね、はい、ファンミーしました、うん、はいはいはい、はい、いいじゃん。チャンテさんの髪の毛が、あ、髪の毛がちょっとあの天気が、あのなんだっけ、水分がめっちゃたくさん多かったのでちょっと、はい、なんか純粋じゃないですか。かわいいでしょ。はい、気持ちいい。で、髪、チャンテさんがどうやってもしてももうかっこいいですから。いや、ありがとう。はい、それでは次の写真どうぞ。僕ずっと出るよね。はい、僕の写真です。はい、あの三陽くんと一緒に撮りましたが、それがあのこの写真がシークレットラボ撮影中です。はいはい、かっこいい。多分ジェミンくんが横で演技しながら僕らはただ遊ぶ感じで、僕分かんなかったんですよ。はいはいはい、多分ゼミ君の2話か3話で出るかもしれないですね。あ、はい、ラジオ。はいはいはい、はい、もういいじゃん。それだ。次の写真どうぞ。おー、え、マルティジュ？今日なんかま黒マスクがちょっとうまく出るじゃん。これかわいい。チワワでしょ？チワワ、チワワか、うん、なんかマルティジュっぽい。ただもうマスクで、ただもうまあ、ちょっと覚えちゃう。寝ている感じ。あ、寝ている感じで撮りましたけど、うん、なんか目が綺麗か考えて。可愛いね。はい、変わりしました。めちゃめちゃなんか犬っぽいですね。部屋。うん。可愛い。ああ、なるほど。え、どこの部屋？僕の部屋。あ、あの、日本の。僕の。ん？日本の？うん、日本の部屋ですけど、これ背景が文字？ピロ。ピロ。ピロ。ピロで。これ変わりましたが、白、もともとは黒ですけど、今は白に変わりました。はい、なるほどね。あの視聴者の、視聴者の皆さんもなんか違うって。真っ暗。真っ暗ですね。真っ暗、これ。真っ暗。真っ暗変わったね。はい、真っ暗変わりました。なるほど、いいね。変わりたい。かわいい。なんか目がなんか女性みたいな。僕のお母さんの目が僕と同じです。おまあ、絶対もない。はい、次の写真お願いします。いきなり。あ、おー、パンダだ。そうです。パンダの写真ですか。はい。はい。あ、今日朝。おー、なるほど、かっこいいじゃん。パンダ人形と一緒に撮りました。裸ですか。パンダの後ろは。パンダの後ろは、あのジェミ君の裸ですか。裸？はい。アイモミニャゴ。あ、はい。え、裸だ。はい、これ全部ないです。見せてください。夏だから、暑いから、はい。起きたばかりだから、目がちょっと大きくあ、誰のパンダですか、それ。僕のパンダです。ああ、そうなんだ。あ、もらった、もらった。はい、もらいました。すげえ。これ、かっこいいじゃん。はい、次の写真お願いします。これ、それ、真っ暗？真っ暗じゃなくて、あんまぎです。ああ、そうなんだ。本当に？マッサージ。マッサージができる。あのパンダが
ッサージ、はい、いいですか、はい、すげえ、はい、次の写真どうぞ。いい写真、うわー、それなんだこれ、それいいじゃん、ジャックスパローみたい、今日です、今日です、ちょっと髪の毛おかしい、なんで髪の毛かっこいいじゃん、ちょっと髪の毛2人がかっこいいじゃん、かっこいいだよ、なんか、かいい感じじゃない？うん、めっちゃいい感じ。かっこいいですか、それが。はい、次の写真お願いします。次次、次今次次って言ってるの。はい、それで次の写真。めっちゃかっこいいじゃん。はい、次の写真？いや、でもこれ最後だよ。この写真、この写真で終わります。はい、あの、え？どこ？ああ、北海道のあの三人用、三人用の時撮りましたが、あのこれめちゃくちゃあの面白いエピソードがありますが、この写真通りながら、うん、あの横でファンの皆さんがめっちゃいっぱいいて僕の写真めっちゃこうやってあのこの作業見ましたね。でもめっちゃ恥ずかしかったです。表情はかっこいいですね。芸能人はそうやって仕事するんだの感じで、はい、めちゃバレる。さすが三人組芸能人も完全かっこいいじゃん。はい、この写真は ありがとうございます皆さん。僕もこの写真めっちゃ好きです。変なってもちょっと変です。はい、それでは皆さんちょっと集中してください。はい、それでは長いです。はい。プライベート放送はこれで終わりです。ありがとうございました。次は何の写真が何か。はい、それではすみません。エンディングに行きましょう。いや、行きましょう。はい、心地があればお願いします。はい、皆さん。はい、明日の17時頃に YouTube で何かが公開されます。お楽しみに。何かな。はい、僕たちのニューシングル Rock This World が Rock This World の特典シークレットラーバー、皆さん見ましたか？まだの人はぜひ見てください。はいはい、見てください。告示終わり。はい、終わりです。告示終わりだ。はい、皆さん終わりなんだ。何か出るから明日、あ、17時ですね。はい、何か出ます。はい、何か、それはさっきも話して、まあ、正直分かんないです僕も。あ、まあでも何か出るから皆さんチェックしてください。何か、はい、それではあのお別れですが、あの次回は来週やってますか？来週、はい、来週、いや、7月20日水曜日21時30分からです。ぜひ見てください、皆さん。見てください。またね、会いましょう。見てください。はい、ということで、ミスターミスターのニコ生、楽しんでいただけでしょうか。はいはい。あ、今日どうでしたか、ジェミ君。あ、今日、めっちゃ、今お腹いっぱいですよ。はい、と、緑焼きテイさんのおかげで元気になりました、皆さん。と、皆さんの、教え、おかげでなんかいろんな勉強が、はい、勉強になりました。皆さんありがとうございました。かっこいい。はい、テイ君。あ、今日ジェミ君のためにいいやつ作りました。そして最後のここの写真ですよね。はい、あのこうやっているの写真。めっちゃいい感じ。みんな の心にバンヤするんで。ああ、なるほど。バンヤするんですけど、それ聞きなくても次写真お願いしますって。それが今みんなも知ってたじゃん。今してください。今準備しました。俺がもうずっと考えて、あ、みんな何の写真ち、今撮ったら今準備したよ。何の写真撮ったら嬉しいかなって思って。今たのこの写真も撮ったよ。今たの。でも心の声届くれた。心らしいってバンしてください。バンや。いやいや。あ、かっこいいじゃん。ありがとうございます。何がかっこいいだと思う。はい、サンちゃんどうだった？僕はやっぱり今日は僕もパチクタコを食べたいですけど残念だった。6個全部タコだった。もう残ったよ。残ったよ。さあ大丈夫だ。食べて。ああ、いや、いいよ。はい、わかりました。だから今日本当にタコ焼きパーティー僕は良かったと思います。皆さん良かったですよね。そうです。スタッフの皆さんがもう準備してくれて本当にありがとうございます。めっちゃありがとうございます。はい、次もなんか手料理でなんかしたいです。あ、テパリ、はい、次はなんか
か、濃い。はい、はい、はい、今日見てくれて本当にありがとうございます。はい、ありがとうございます。いいね。はい、ジョンズマン。はい、やっぱり、うん、準備たくさん、うん、準備してくれてありがとうございます。そしてあ、僕たちの番組見てくれてありがとうございます。はい、ありがとうございました。はい、今日も見てくれて本当にありがとうございます。なんか今日もう MC ちょっと足りなかったけど、ああ、我慢してくれて本当にありがとうございます。はい、はい、それでは皆さん、また来週に会いましょう。以上、男の中の男、ミスターミーサでした。ありがとうございました。男の中の男、バイバイ。明日17件。